レッシングシンギングアクトレス岡部真由美です。今日はオン・ザ・サニー・サイド・オブ・ザ・ストリートの曲の解説と歌唱ポイントについて説明していきたいと思います。イエイ。この曲は1930年昭和5年に作られました。作曲はジミー・マクヒューさん、作詞はドロシー・フィールズさんです。この作曲家のジミー・マクヒューさんはもともとピアニストだったんですけれども、その後作曲家に転身されました。1920年代から50年代までに最も有名な作曲家の一人であります。なんと500曲以上も作曲されました。作詞家のドロシー・フィールズさんはもともと高校の先生だったんですけれども、女流作詞家としてたくさんの曲を残されております。このジミー・マクヒューさんとドロシー・フィールズさんはタッグを組まれまして、数々のブロードウェイのミュージカルや映画音楽を作られました。とても有名な曲も他にもあるんですけれども、例えば「I can't give you anything but love」、この曲も有名ですよね。この曲も2人がお作りになった曲になります。他にもI'm in a mood for love とかいい曲ですよね。他にもありますよ。Don't blame me あとは Exactly like you, exactly like you という曲もありますけれども、その曲もこのお二人が作られています。このOn the Sunny Side of the Street っていうのはやっぱりサッチモですよね。ルイ・アームストロングさんの録音がとても有名ですけれども、他にもたくさんの有名な方たちが録音されております。例えばテッド・ルイスさん、メニー・グッドマン、ライオネル・ハンプトン、エロール・ガーナー、デジー・ガレスピー、アート・テイタム、カウント・ベイシーも録音しています。すごいそうそうたるメンバーですけれども、また有名な歌手の方も歌われております。例えばダイナ・ワシントン、エラ・フィッツジェラルド、ジュディ・ガーランド、ナット・キング・コール、ジョー・スタッフォード、フランク・シナトラも歌っていますよね。スティービー・ワンダーも歌ってますよね。もう本当にたくさんの歌手や、音楽家たちに愛されているこの曲なんですけれども、この曲が生まれた年は1930年ですけれども、その前の年アメリカが大変なことになっていたんです。1929年にアメリカでは大恐慌 The Great Depression というのが起こっていました。人々の生活が脅かされるようなとても不安な時代だったんです。その不安な時代を生きる人たちに明るい希望を持てるような曲ということで、こういう曲が生まれたということなんです。それでは歌詞を一緒に見ていきましょう。とても優しい単語が並んでいますので分かりやすいと思いますけれども一緒に読んでいきましょう。Grab your coat、 コートを掴んで、 Get your hat、 帽子をかぶって、 Leave your worry、 心配事は置いて、 On the doorstep、 玄関にっていうことですね。 Just direct your feet、 ただ足を向けよう、 To the sunny side of the street、 日の当たる通りの方に出かけようっていう感じですね。 2A いきますね。 Can't you hearあ、ピラパッチ。ピラパッチの足音パタパタっていう聞こえますかってパタパタする音聞こえますか？ And that happy tune is your step。 その幸せな音はあなたの足音だよって。 Life can be so sweet。 人生はスイート楽しいんだ。 On the sunny side of the street。 明るい通りの方はっていう感じで、とてもすごいいい歌詞ですね。さあ、それではサビをいきますよ。 I used to walk in the shade。 ずっと影の方ばっかり歩いてきたんだ。 With those blues on parade。 ブルースのオンパレード。ブルースって悲しい歌という意味ですけれどもとても嫌なことの連続だったっていう意味ですね。 But I'm not afraid。 でももう恐れない。 This rover crossed over。 この This rover っていうのはローバーって漂ってるみたいな徘徊者とか漂ってる人みたいな、漂ってたような自分も crossed over、 もう向こうに渡ったんだっていうことを言ってるんですね。そういう意味ですね。今まですごい悲しい辛い人生だったんだけれども、ようやくこう超えたというようなことをこのサビで歌ってますよね。最後の絵いきたいと思います。 If I never have a cent、 a cent、 1セントも持ってなくっても I'll be rich as Rockefeller。 ロックフェラーってもうお金持ちの代名詞みたいなことなんですけれども、ロックフェラーみたいにお金持ちだよって言ってるんですね。 Gold dust at my feet。 ゴールドダスト、すごいですね。金の埃、直訳するとそういうことなんですけれども、自分の足に金の埃が舞ってるみたいな。On the sunny side of the street。 日の当たる通りでは太陽の光がね、キラキラこうね、差し込んでるようなのが金の埃ということで、キラキラしてるので、そういったことをね、表現してるんですね。日の当たる場所では足元に金がついてくるんだ、みたいなね。もうだから明るい、もう日差しを浴びるだけで、もう自分はとてもリッチなね、気持ちになって、お金持ちなんだみたいなね、そういったとても明るい歌詞になっています。このね、歌詞なんですけれども、ただ単にね、明るいだけではなくって、こう裏の意味としては、その時代がね、本当に暗い世の中だったっていうことの表れなんですね。歌詞っていうのは本当にね、時代背景と照らし合わせて考えないと、そういったことがわからないんですね。ただ単に明るいね、話だけではなくって、その裏にはそういった悲しい時代の背景があったっていうことをね、理解して歌うのがいいと思いますね。それでは、メロディーについてね、解説していきたいと思います。この曲はですね、言葉も少ないですし、メロディーも繰り返しのメロディーになりますので、簡単そうに聞こえるんですけれども、実はとても難しいんです。なぜかと言いますと、すごい飛ぶんですよね。もうずっと下から上まで、低いところも高いところも出てくるのでね、声のバランスがとても大切になってきます。キーを決めるときにね、どのキーで歌うのが正解なのかっていうのがすごく難しいと思うんですけれども、Wrap your coat and get your head。高いところね、へーのところを裏声で歌うのか、地声で歌うのかでね、そのキーのチョイスが変わってきます。私は、そうですね、この、オンザサニーサイドオブザストリートですのでね、あんまり低くてね、暗く歌うよりは、ちょっと高めで明るく歌った方が曲の雰囲気に合うんだろうなと思うんですよね。ですので、Grab your coat and get your head。ハットの高いところは裏声で歌うの方がいいかなみたいな感じで私は思ってます。ですが、歌う方によってはね、地声でしっかり歌いたいので、ちょっとキーを下げて、高いところも地声でしっかり歌えるようなキーを選ぶのもいいと思います。ダララララララ、ナナナナってまた高いところからね、こう戻ってきますので、そこがね、難しいんですよ。私が歌う場合は、Love your coat and get your head。で、裏声で歌った後に、ライブだったらね、地声で、Leave your worry on the doorstep っていう感じで、下がってくるみたいなね。上がって下がってくるみたいなね。ララララララ、ララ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 、みたいなね。すごいこうね、メロディーが飛ぶので、音程を取るのも難しいですし、言葉のね、その雰囲気って言いますか、明るい感じとかね、言葉の雰囲気を、こう、しっかりね、出していくっていうのも、大切な曲になりますので、これはね、そのキーがね、とても大事ですね。あとですね、さっきも言いましたけれども、Leave your worry みたいなね、半音で下がってきますので、そういうところもしっかり音を取れるようにね、歌われるのがいいと思います。ダラララララ、ダラララララララみたいなね、ところどころ半音が入ってますので、そういうところをはっきりとね、半音のフレーズをしっかりと母音で出すっていうのがとても大事ですね。A メロを結構ね、流れるように、歌っていく感じですよね。サビに行きますと、ダダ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 、ちょっとね、リズムをね、刻むようなメロディーになるんですね。ですので、言葉をこう滑舌よくね、リズムを出すような感じで歌えるのがいいと思います。ですが、短く歌っちゃうとダメなんですよ。I used to walk, ちょんちょんちょんみたいに歌っちゃうと、そういったジャズのスイング感が出ませんので、I used to walk,In the shade, with the blues on parade, but I'm not afraid. This rover closed over. タタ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 でね、タタタタタタのスイングを体になじませながら、言葉を、母音をしっかり出して歌っていくっていうね。ですので、I used to walk.In the shade っていうのはブブーですね。ダメなんです。I used to walk ですね。タタタタタタに言葉を乗せていくと必ず言葉っていうのは長くなりますからね。ですから、I used to walk in the shade with the blues on parade. Parade の D とかね。Shade の D とかね。ブルースとか語尾もはっきりね、歌うのが大事ですね。But I'm I am の無とかね。not afraid. afraid の D ね。ここ全部 D でね、母音踏まれてますね。this rover crossed over. crossed のね、D も忘れないように crossed over みたいな感じで D もはっきり言うと、しっかりとリズムが出てきますので、そんな感じでサビを歌えるのがいいと思います。if I never have a cent. ここね、さっきね、最初に言ってました。はーの一緒ですけれども、せーの歌ね、声の出し方、強く歌うのか、優しく歌うのかでね、意味変わってきますので。If I never have a cent, I village as Rockefeller. このね、こう、上がって、また下がってくるっていうのでね、その、喉のね、強弱って言いますか、声色、声の色をですね、はっきり自分の感情とつながるようにチョイスして、優しく歌うのか、強く歌うのか、力強く歌うのか、いろんな歌い方のね、バリエーションを作って、ね、表現するのがいいと思います。I village as Rockefeller, gold dust at my feet. ゴールドダストのね、gold dust at my feet, on the sunny side of the street. という感じでね、すごく明るい感じでね、笑顔で歌われるといいんじゃないでしょうかね。サビなんですけれども、半音でどんどんね、こう展開していくので、メロディーをね、しっかり覚えて歌わないと、半音の感じがね、あれっていう感じで音を見失っちゃう可能性があるんですね。ですので、しっかりね、歌われる前に音を確かめて、半音でちょっとずつね、こう転調していくようなメロディーになりますので、しっかりその辺はチェックして歌ってほしいと思います。で、この曲ね、本当にいろんな方が歌われてますのでね、いろんな方のオン・ザ・サニー・サイド・オブ・ザ・ストリート、それぞれがまたいろんな違ったメロディーで歌われてると思います。私がいいなと思ったのはビリー・ホリデーさんですね。最初からもうメロディーはもう違う感じで歌われてるんですけれども、すごく味のあるね、メロディーを歌われてるので、ぜひ参考に聴いていただきたいと思います。この曲は本当に有名な曲なので、大体ワンコーラス目というのは崩さないでしっかり歌うっていうのが大事だよっていう風なルールがあるんですけれども、この曲に関してはですね、結構最初から崩してもいいんじゃないかなって思いました。ほとんどの方がね、出だしから最初から結構自由に歌われてたりしますので、自分なりのメロディーをね、こう探して歌われてもいいんじゃないのかなっていう風に思っています。本当にいろんな方のいろんなオン・ザ・サニー・サイド・オブ・ストリートがあっていいと思いますので、自分なりの解釈でこう、ね、表現されるのがいいかなと思いました。はい、というわけで今日の動画はいかがだったでしょうか。オン・ザ・サニー・サイド・オブ・ストリート、明るい表通りでという曲の解説をしてみました。こんな感じでね、いろんな曲のジャズスタンダード曲の解説をまた今後もしていきますので、チャンネル登録をしてお待ちください。ベルのマークをしていただきますと、動画がアップされた時にお知らせがいきますので、コメントやリクエストもお待ちしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。